どうも、ヤスです。今回はエレファントカシマシヤスベスト10をやっていきたいと思います。エレカシはもう30年以上やられてる超大物バンドなんですけど、僕大好きで結構聴いてるんで、数ある名曲の中で僕が思うベスト10を発表していきたいと思いますので、もしよかったらご覧ください。第10位、風に吹かれて。第9位、悲しみの果て。10位と9位に関しては、特に理由はなくて、歌詞と曲が大好きなので。第8位は、Listen to the Music。 僕は宮本さんの優しく語りかけるような声が大好きで、歌詞もいいんですけど。第7位は、陰りゆく部屋。この曲はカバー曲で、オリジナル版は聞いたことないんですけど、超名曲というか、歌詞もすごくて壮大な曲で、切ない曲で。第6位は、 Easy Go。 ぶっ飛んでる宮本さん大好きで、本当にこの曲はもう元気が出るようなぶっ飛んだ曲でいいです。第5位は、ガストロンジャー。この曲はエレカシの中でもちょっと異色というか、宮本さんの魂の叫びみたいな感じの曲で、日本の政治に語りかけるというか、これもエレカシを代表する名曲なんじゃないかなと思います。第4位は、あなたの優しさを俺は何に例えよう。エレカシは壮大なバラードがいっぱいあるんですけど、この曲のメロディーが僕は大好きで仕方ありません。第3位は、レインボー。壊れている宮本さんというか、よくこんな声が出るなという感じの曲ですけど、大好きです。第2位は、暑中見舞い、憂鬱な午後。すごい淡々とした曲なんですけど、なんかずっと聴いていたくなるような曲で、本当に大好きなんですよね、この曲は。では、第1位の発表です。僕がエレファントカシマシの中で一番好きな曲は、デーデーです。この曲は、エレカシのデビューシングル、一番最初の曲で、歌詞、曲、ともに超最高の一曲となってます。一見歌詞はふざけてるような感じに聞こえるかもしれないんですけど、エレファントカシマシがこの曲をやると、本当にかっこいいというか、エレカシでしか成り立たない曲、宮本さんしか歌いこなせない曲というか、超名曲だと思います。以上です。ありがとうございました。この他にもいろいろすごいいい曲があると思うんで、もしよかったら皆さんの好きな曲を教えてもらえたら嬉しいです。では、またどこかでお会いしましょう。ありがとうございました。